が宇宙を滅ぼす歪みを生み出す無臭だらけの制約が変える世界もろとも描いた夢に近づいてるかい君が決めたその限界をぶち壊せ自由をその手に勝利を約束しよう心の叫び解き放って逃げるな戦え負けるな秘密しくに覚悟決めて年燃やせスーパードラゴンボールヒーローズ冬の計画恐るべき宇宙時の脅威。とても俺たちが太刀打ちできる相手じゃない。トランクやっぱ強え。すいません悟空さん。あ、おめえは誰だ？父さん。悟空とベジータ。父さん？みんなこんなことしている場合じゃねえぞ。あれを見ろ。あれはやべえぜ。自分の宇宙を探れ。星が滅んでいく。鳥に構ってる場合じゃねえぞ。大丈夫ですか、クリーンさん。時の海洋神から事情は聞いた。厄介なことになったな。別の次元のベジータと悟空か。いやあ、みんなどうも。またあいつか。その鳥は。かわいいだろう。こいつはドギドギ。災いの鳥はそいつか。ピンポン。宇宙の種を覚えているかい？僕のもとで神聖な宇宙樹に成長しているよ。
あのハーツも貴様の計画の一部だったということか。何者なのか知らんが、宇宙樹とはな、宇宙を養分として成長する伝説の巨大樹。そんなもので何をするつもりだ。新しい宇宙を作るのさ。全宇宙のエネルギーを吸い尽くして、この僕が宇宙を生み出す。最高だろ。あの野郎。変なんだ、急に息がびっくりした。父さん、西の都が。大丈夫か、クリリン。ああ、楽になった。ありがとうございます、ビルス様。たく、なんでこの僕がこんなことを。お前たち、あの目が吸い取る養分とは宇宙に生きる命のことだ。今は僕の力だけを吸わせているが、長くは続かんぞ。あれは僕にも簡単には壊せん。お前たちは奴を追って宇宙樹をなんとかしろ。わかった。サンキュー、ビルス様。俺たちは独自に調べてみる。ベジータ。ああ、悟空さん、俺も行きます。俺は足手まといになりそうだな。僕たちも何かできることを探します。好きにしろ。よし、じゃあ行ってみっか。スーパードラゴンボールヒーローズ。ついにQの計画が明らかに。抗うビルス、そして第7宇宙の戦士たち。宇宙樹をめぐる戦いの幕が上がる。最大7枚、君だけでドリームチームを組んでドラゴンボールの世界へと飛び込め。1段カードは全100種。キャンペーンカード盛りだくさん。超かっこいいカードを手に入れよう。スーパードラゴンボールヒーローズビッグバンミッション1弾、好評稼働中。竜のやつどこ行ったんだ。あそこにいるのはまさかあいつらか。次回スーパードラゴンボールヒーローズ強敵再戦ターレスとボージャック、絶対見てくれよな。